ダウルあ、演技こうやって。やばいもんね。どこ行くから食べてない。そのニヤニヤする。そのニヤニヤマジで。お前。当時は真顔だよ。ね、だからね、今の食い方再現。だってうまいからだよな。マジめっちゃ美味しかった。あれじゃん CM の米じゃなかったから。ジョンキが食うと一生もう食べるのさ。あれこれみんな食べないの？食べよう。やっと取れた。めっちゃ綺麗に割れた。さっき可愛いやつやってこれ。じゃあね、それ好きな俺が笑う。じゃあ。笑ってついてる。笑い声誰か。やっぱちょっと。家で。俺こせよ。何？例えばどういう？それ親父やる。ここからいろいろする。もう一回トウモロコシお前一応俺よりも若いからじゃあ俺が持っていい。いや、もうちょっとあったよ。電子レンジでやっちゃう。いや、もうちょっといっぱいあったよ。一気に。大事なのはこの中にどうにかあれば。いくら？ってこと。一発ギャグは一発ギャグ。まあ俺の説明が素晴らしい。あ？あと中華にタレのタレあっちよ。タレでもあっちよ。あ、じゃあ分かった分かった。10分だ。よいしょ。コーラもだからあ、だから食べてみる。なんでみんなお茶飲まない？なんかいつも飲んでるから。いや、なんでこんなに俺がいつも飲んでる。モテモテなの？やばい、だけやるってお前。はい。あるのもやだよね。コーラするぎる、コーラするぎる。全然大丈夫です。これ大食い。ハイウィンだ。ああ、嬉しい。これ大食い。バイトで。はい、とかもみちゃんですよ、これ。あー。無視すんだよ、お前。これ欲しいらしい。やろ。
あと一人だな。そういう時でノリ悪い。ノリ。ジュリアノリ。ジュリアあ、そういうことか。俺も見るの。早くな。結局笑ったいや、そこが。じゃあ俺の話卒業するから誰か。これ自分の話これで監督。何笑われてるんだ。よくないわ。よくないわ。最低最低よ。食べるかあんまり焦げ焦げはやめときな。タレがない焦げ焦げはこの方に。中華屋のこれって綺麗だからマジで面白くない。マジで面白くない。あの誰です。いや本当にあんなの。あえて俺が書いてる。ジュリアが見たらジュリアいや、中学年にやったって聞いただけジュリア、ここもう大丈夫ジュリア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 ラッキーがね、タレをジュリアにかぶらせさせようと俺が言ったんだ。じゃあ水筒どこ誰か説明して。なんでリアマンになっちゃったの。なんでこのタイミングで。肉いっぱいあるぞ、今肉。食べれる子いないか、まだ。食えるよあ、それまでね、焼きそば行ってほしいな。あ、焼きそば。焼きそば行ってほしい。わかりました。これね。焼きそば一で先生も言っていいやったけど一気に売り切れはいそれで僕がどれとか言われてもご飯いっぱい食べる。何してた太麺でいい。太麺でいい。本当に。ねパスタら食べるって言ったじゃんあれってさまだ汁ついてるまだ余裕だから分かるんだよ次の番じゃあ乾杯ジュース乾杯ジュース乾杯全部。なっちゃう。あと残ってるのこれ。はい、あと残ってます。他は？どっちゃった。あ、本当のサラダって。集合。お前し。何やってんの？焼きそば。この方が新しいのなんかいい。一発やるね。戻り方。ご飯でも全然食べてないってでも誰だろう。いや俺は。ある。ねえねえ誰だ。俺は。俺が戻るちょうだい。
隼人がもうやべえ。あ、よかった隼人いなくてまだ先生会いますねじゃあ肉まだまだいっぱいあるぞ。肉誰かいてねえか。ほらなくなってる6年呼ばれてるぞ、6年。5、6年呼ばれてるぞ、5、6年。敬語はいいよ、焼きそばやってっから。5、6年呼ばれてるぞ。焼きそば食べたいです、来いい話になっちゃうからこれ僕にいいなこれいいなってアルバイト俺じゃんおー、来てくれた。まだ食えるね。まだ焼くぞ。やべえめっちゃあるじゃんあるのじや少しやすこい肉はさもうお腹いっぱいだったら無理しないでね。ほらでもまだ肉いっぱいあるぞ。こうやって食ってやろうじゃねえかよ食えでも入ったらお前の責任だからわざとじゃないんじゃん。アルミニウムって電気通す
ェラートも投票して。リンゴオレンジリンゴこうなったのね。ジェリアみんなはい、ミックスジュースの出来上がり。あれタレ入れないの。いや、みんな真似しちゃダメだよ。これアルコール入る。どういう入れるの？こういうジェリー。化学ジェル。本当にミックいらない。本当にやめよそれだけはネジ強めだよ。肉はタンパク質あるんだよ、タンパク質。肉あるぞ、肉。お、肉した後で。肉は食べれない。肉食べれない。野菜は？肉でした。あ、旅行になってる。アルバイト。でもあれうちわで手伝ったから。アルバイト。やばいやこれネゴ。だって人のさ。いや、持ってて持ってて。高いやつはもうじゃあ俺もらおう。俺全然食ってね。結構マジで。だから5年生以上だね。みんなの持ってくる。オッケー。卵好き。卵好き。ですけど、どっちもまだ肉あるの。無理すんな。そろそろ無理か。そろそろ無理か。そのみんな来ました。肉買ったぐらいで。みんな笑ってるよ。これがさ。ありがとう。10月の深呼吸だったか。もらったもんは近いからね。
ますよ。よくたこら。やばい。と思うんですけど早くじゃあおばまで。肉ありすぎる。大丈夫。じゃあうちが入れる。俺じゃないや。健康。すごいぞ。まだこれ。いやいやいや俺もう無理っす。おいといけるっすじゃない無理っす。半分ぐらい食べて無理。5回ぐらいずつ出すよ。先にしよう。よく言ってた。先にしてやる。お腹がちょっといっぱいになりかけたバイトしたら。1個食べたら2個食べるもう1個も無理俺。さっき2個食べたら4個じゃあ俺が3個食べる。これから試合出るんじゃないだって6年そうだよ。しっかり食わんと。生ホームラン賞のメダルもらわないよそうだよ。そんなちょっとあのメダルっていい。肉だいたいいい。本当？じゃあ俺食う。多分もう1個いいもう1個あ、グレートそれ食べるんだよ本当にいらないからさ俺帰る俺なんかね、これ以上食べたら吐き出す。ここ無理俺の皿あげようか。行かれた。飯がしくなっちゃってみんな肉食い終わるまで寝られない。俺何回まだ山ほどある。俺5回ぐらい食いました。ゆっくり食わせよ自分のことはまあじゃあ全部食べにうるさいにしてここ終わりトイレじゃないトイレさすがにこれ言うんだけど。晴れたさっきどこ行ったいないよねねなんでこんなにいるの？ナイスやりすぎたこともそう。まだ肉皿残ってる。はい、人の追加お願いします。指令してないんだ
なんかここ3人とか怖い感じだよ。なんか強そう。あ、じゃあ寒い。着るもの持ってるな、上から。着るもの。火の近くに食べた？あ、映してたね、自分の顔。あ、本当？あれ。一人で来るので。よう。おじいちゃんの実家とか一人で。そうしてこようか。一人キャンプに行かしてる。なんかあと知らないメンバーで。甘いそば。一枚食った。甘い。寒いよ。寒いか。火の近く行ってみな。こっちの家が。オーバーがもうちょっと暗い顔してる。そこ炭酸水とかあるから。あと水もかけて。俺も勝手にやります。ご飯なくなっちゃったんだ。大丈夫です。焼きそばまだ余ると思うんで。週を第1回買ってのかけた。ユートとヨウはこの前の練習でキャプテンやったぞ。みんな言うこと聞く。一つはユートが食べたらヨウが食べる。ヨウが食べるとタッキーが。いやいや、もうヨウ3個ぐらい食べてる。ほら、ヨウ4個、ヨウ4個。すげえすげえ、ペース上がってる。おい、タッキー早くしてくれよ。ほらほら、よう負けず嫌いで。ピッチャーやるんだろ。起きたわに。コーンはまだ死ぬほど食えるだろ。新そろそろですか。他の4年生頑張ってるか。ユートが今6個について、ヨウが5個、タッキー2個。よし、公式が食ってなんぼだろう。パワーだよ、パワー。おっちゃん、早く何背伸びして。2個、3個、4個。おー、すげえ。監督やるとは。浜ちゃん大丈夫か。食べるか。リバーブか。リバーブか。さっきやるとは。じゃあ1回も食べ終わった子はごちそうさまして部屋戻ろうか。体育館遊びするからまた呼びに行くわ。体育館遊び。バスケやってもいいわ。あとリレーじゃない？リレー。じゃあ1回食べ終わった子もいるからごちそうさまでしたね。ごちそうさまでした。ありがとう、終わった。で、待って、俺ご飯食べよう。ユースご飯あんまり出たけど食べる。ケイゴご飯もらえ。敬語、俺の
ご飯4年生ご飯でも隼人吐きそうらしい。じゃあいっぱい遊んだこれはねいいよ一旦そこに置いてこれは飲み袋誰だよこれめっちゃこぼしてるソースはこぼしだ言われたよね、そうらそうし。なんで飯がないのがあるんだね飯ちょっとそれだからね。俺もあるからゴミどこ？まずいいことまずいいこと今のとこじゃあ皆さん頑張ってください。はい、もっと食べてくださいね。おいおいねえ、もうやだ。今転んでんの見られた？お前ら見てた？肉を持ってんのよ。ねえ。監督ちょっと来て。大丈夫、俺が解決する。こうだね。これゴミ？肉はしてる。じゃあゆいなはさ一人で入って溺れたら困るからさゆいなちゃんと俺が一緒に入るでその後女風呂にみんな入ってくる出したの？やだここら辺でやってたのこれ。だからペッてるお前昔ティッシュに魚捨ててママに激怒ああまあまあそういうのねあれ取られてる。魚でよく合宿でもやって家族でいる人にそうだねこの弁当箱適切な量が見つからなかっ監督、エイトはもう食べ過ぎてもう起き上がれないって。体育館で遊べないビンゴできないエイトビンゴさ、すごい豪華景品あるらしいよ。生徒はホームランのメダルいらないあとエイトホームランのメダルもあるよ。いいの？あ、いいらしいです。本当に死んでるホームランのメダルってあれ？いやでもこんなんなってる。あれガチだ。どこで？廊下で。どこやどこやお腹つっついてるなお腹ついてこいだってお前柔軟してんだっけよかってよくやらずに言うのマジでやるやってるよノブさんガチでやばそうらしいです。なんかエイトふざけてるように見えるけど、なんかふでふでしてるわ。ああはい岩田さんの話してエイトふでふでしてたら。ああロボチねメモ知らない俺向こうでさ食ってたらさ。ほとんどの人半分いない。お腹ついて
とダメだ。お腹いっぱい。お腹いっぱいだ。もうマラソンに変わるぞ。お腹いっぱいです。マラソンに行く。マラソンどこでやるんだ。やばい。中学どこでやるんだ。一中級の。なんか別級じゃねじゃあ俺一応8見とくね。監督怖いってこと。ああいいよ。やばかったらちょっと言いに来るわ。顧問がなんか理不尽なんだ。理不尽。今時だ。理不尽。ネクサでも理不尽だから大丈夫。結構ずるいことする。なんか困ったことがあったら来ない。うちのチーム。解決できることがあったら解決して。最悪どうなの。今日夜大人の部屋来る。決めちゃっていい。大人の部屋来る。今日は中学でどういう風に頑張りたいか聞きたいの。トウモロコシ切っちゃったよ。あ、やったー。トウモロコシが牛肉。せっかくみんな頑張ってる。ダメ。いいねやつ、そういうのいいよ。さすが